青コーナーより柴田勝頼入場。さあ、熱きヤングライオン柴田勝頼が入場であります。井上渉入場。さあ、炎のヤングライオン井上渉が入ってまいりました。シングルマッチ20分一本勝負を行います。青コーナー181センチ、96キロ、柴田勝頼。赤コーナー180センチ、98キロ、井上渉。沈黙の中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。さあ、放送席は山崎さんにおいでいただきました。両者の表情なんですがね、どのようにご覧になりますか。まあ、両選手ともいい顔してますよね。体調もいい証拠なんじゃないでしょうか。となりますと、いい試合を期待したいところですね。そうですね、期待できるんじゃないでしょうか。投げてまいります。行くのか。フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを落としてまいります。ボールに入ります。組み合います。ボディースラムで叩きつけます。コーナーに登って、ここは戻ります。蹴ってまいります。腕を取ってまいります。掴みます。エルボーで返します。選手っていうのはね、試合をやってる時はアドレナリンが出てますから、まあ痛いんですけど、ある程度は痛みって感じないんですよ。でもね、試合終わってこうシャワー浴びて控室に戻ったりすると、試合中は分からなかったところでも痛くなったりしますからね。そうなんですか。バットバックに回った。エルボー、肘を打ち込んでまいります。こういう投げ技をね、ファンの人が見ると痛そうだなって感じると思うんですが、顎を引いてきちんと受け身を取ってますからね、そういうところをよく見てもらいたいですね。なるほど、そのあたり注目してまいりたいと思います。簡単にはいきません。リング下に降ります。組みに行きます。フロントからの締めを見せてまいります。乾いた音が館内に響きます。リング内に戻ります。掴んだ。打ってまいります。ロックアップ。このあたり決まり具合いかがですか。これはまだ入ってませんね。組み合います。首から落としてまいります。足を殺してまいります。バット逆に切り返した。ボールを返します。掴みます。バットエルボー、行くのか。フライングメイヤーで倒します。見舞ってまいります。フロントからのキック、エルボーを入れていきます。
演じます。張ってまいります。テイクダウンを奪います。起こします。このあたり投げ技なんですが、いかがですか？そうですね、投げ技っていうのは力だけじゃダメなんですよね。タイミングでね、持っていかないといけませんからね。なるほど、そのあたり注目であります。バックに回った。バックドロップの体勢、膝を打ちつけてまいります。トップロープを奪う。ここは戻ります。このあたり負けん気の強さというものが出ていますよね。そうですね、気持ちでは負けられませんからね。そうですね、カウント2で返します。腕を回します。打たせません。振りほどきます。ロックアップ、コーナーに振って、もう針振り切ってますね。そうですね、すごい気迫ですよ。ヒートアップしますよね。2カウントまだ足りません。エルボー強烈、ドロップキックが突き刺さる。トップロープを狙う。締め上げていった。ハンマーパンチ強烈、そのまま体が当たる。カウント2返しました。ガゼット組み合った、倒していった、固めていく。カウント 2.5、 まだまだです。フロントキック、カット、エルボー、エルボーを打ち込む。放っていくのか。すごい音がした。おっと丸めていった。どっから来るんですか、この力。意地じゃないですかね。もう気持ちだけですよ。エルボーを打ち込む。掴んだ、エルボーを入れていく。首根っこを掴んだ、エルボーを直射砲。そのまま腕を振った。完璧にたどり
っと腕をロックしてのけさ固め、ロープブレイク、ロープブレイク、あっとエボー抑え込んで、カウントリック、入場。さあ、ビルドアップされたフェロモンボディ、棚橋博が入場してまいりました。赤コーナーより真壁伸也入場。さあ、闘魂ヤングライオン真壁伸也が入場してまいります。スペシャルシングルマッチ20分一本勝負を行います。棚橋、青コーナー181センチ、107キロ棚橋博。赤コーナー181センチ、110キロ真壁伸也。さあ、運命の鐘が鳴った。さあ山崎さん、見どころ満載の今日の一戦なんですが、どのあたりに注目されますか？そうですね、この試合はお互い負けるわけにはいかないですからね、そのあたり注目じゃないですか？なるほど、まさに意地と意地の戦いといった感じですね。そうですね。蹴りを見舞ってまいります。掴んだ。ハンマーを落としてまいります。蹴ってまいります。逆に振り返してランニングしたエルボー、行くのか、フライングメイヤー、耐えます。腕を取ります。エルボーを入れていきます。ドロップキックであります。まあ、レスラーは常に怪我との戦いだと思うんですけど、プロとして怪我というのは失格ですからね。怪我をして穴を開けてしまえばファンの期待を裏切ることになりますからね。そうですね、確かに怪我というのはしょうがない部分ですけど、プロのレスラーですからね。その通りですね。逆に投げてまいります。キックを打っていきます。こういう投げ技をね、ファンの人が見ると痛そうだなって感じると思うんですが、
顎を引いてきちんと受け身を取ってますからね。そういうところをよく見てもらいたいですね。なるほど、そのあたり注目してまいりたいと思います。ブレンバスターに取ります。それにしても一瞬たりとて目が離せませんね。そうですね、両者とも調子いいんじゃないでしょうか。エルボー、フロントからのキック、ヘッドバックを打ち込んでまいります。組みに行きます。コーナーに振ってカウンターで返します。腰を落として逆エビ固めの体勢です。ロープに逃れます。ロックアップ、下から返してまいります。ロープブレイクであります。あります。走り込んでのエルボー、逆水平を打っていきます。組み合います。フライングメイヤーで倒します。蹴りを見舞ってまいります。抱えます。ブレンバスターでぶん投げます。蹴ってまいります。投げてまいります。組み合います。ロープに引った、繰り出してまいります。ロープブレイクであります。掴みます。ハンマーを振り下ろします。フロントからのキック、ロックアップ、サイドバスターで落とします。逆エビ固めに移行してまいります。完全に入ってますよ。読んでまさに読み切り小説。岩壁の母の胸に抱かれました。抱えた、打たせない、首根っこを掴んだ、ハンガーを落としていく、強烈キック、トップロープを奪う、
まさに戦いが人生劇場、安田忠雄が大股で入ってまいります。スペシャルシングルマッチ、20分一本勝負を行います。青コーナー、183センチ、110キロ、ブルーウルフ。赤コーナー、193センチ、122キロ、安田忠雄。沈黙の中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。さあ山崎さん、正直見どころはどういったところになりますかね。そうですね、お互いに今日は負けるわけにはいきませんから、最後はもう意地と意地のぶつかり合いになるんじゃないでしょうかね。そうですか。さあではそのあたりを注目してまいりたいと思います。組み合います。フロントからの締めを見せてまいります。ハンマーを落としてまいります。腰を落として逆エビ型の体勢です。ロープブレイクであります。テイクダウン、スイープしてまいります。腕をフックします。ニーを突き上げます。抱えます。膝を入れていきます。僕もそうだったんですけど、プロっていうのは怪我に対する恐怖感がいつもつきまとうわけですよね。まあ僕なんかの場合は試合前に塩をまいたりとか、そういうことをして精神面を吹っ切ったりしてましたよ。ああなるほど、そうだったんですか。ロープに逃れます。ロックアップ、逆に振り返して顔面へのキックです。相撲時代はご存知の通り小結びまで上り詰めたこの安田忠雄、しかしこの安田、あえて自分を変えるため相撲を金具に捨てました。ゼロから始めた総合格闘技、安田は確実に一皮向けたと言っていいでしょう。打ち込んでまいります。そのまま倒してまいります。小気味の良いパンチを見舞ってまいります。フロントからのヘッドロックに移行します。パンチを打ち込んでまいります。掴んだ、乾いた音が館内に響きます。腰を落とします。タイガードライバーが決まった。
は一気に行くしかないですよ。いいポジションですよ。はい、行けるか。させません。ガチッと組み合った。あっと投げていった。首根っこを掴んだ。突っ張りすぎました。何が巨大するのでありましょうか。スペシャルタッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー、ブラックタイガー、180センチ、99キロ、アキラー、アキラー、176センチ、98キロ、ブラックタイガー。赤コーナー、170センチ、95キロ、中心サンダーライガー。175センチ、90キロ、田中ミノル。ブラック、運命のゴング
が打ち鳴らされました。さあ放送席は山崎さんにおいでいただきました。両者の表情なんですがね、どのようにご覧になりますか。まあ両選手ともいい顔してますよね。体調もいい証拠なんじゃないでしょうか。となりますといい試合を期待したいところですね。そうですね、期待できるんじゃないでしょうか。行くのか、ボディスラムで投げてまいります。組み合います、ボディスラム、組みに行きます、逆に振り返してドロップキックであります。ロックアップ、投げてまいります、ラフ殺法に転じます、組みに行きます、ロープに飛ばした、逆に返します。技っていうのはたくさん出せばいいってものじゃないんですよ。一つの技を大事に使うことがある意味プロとしての力量でしょうね。ああなるほど、組み合います、逆に投げてまいります、フロントからのキック返してまいります、スタンディングを取らせます、ロックアップ、フライングメイヤー、乾いた音が館内に響きます。行くのか、倒してまいります、組み合います、あとそのまま倒します、蹴りを見舞ってまいります。こうやってプロとして戦っていく中で首っていうのはものすごく大切な部分なんですよ。首一つで世界が取れるって言ってもいいぐらいですからね。ああなるほど、ブリッジも受け身も首ですもんね。当然そうですね。タックルでぶちかまします、行くのか、ボディスラムで叩きつけます、蹴りをぶち込みます、組みに行きます、逆に振り返した、カウンターであります、ストンピングです、肘を打ち込んでまいります。ああこのあたり気迫がすごいですね。そうですね、こうやって感情を表現できるっていうのはプロとしての強みですよね。してまいります、腕を取ります、こうやって攻められると厳しいですね。後で踏ん張りが効かなくなりますからね。ああそうですか、ロックアップ、フロントのヘッドロックに取ります、パンチを打ち込んでまいります、組み合います、フライングメイヤーで倒します、に行きます、逆に振り返した、掴みます、エルボー、行くのか、テイクダウンを奪います、ロックアップ、このあたりうまいですね。そうですね、こういった攻めっていうのは流れを自分のリズムに持っていきますからね。パンチ攻撃です、掴んだ、あっとエルボー、ロックアップ、切り返します、ニールキック、
と逆へ丸めていった。ロープブレイクであります。キャメルクラッチ、ラクダ固めであります。組み合います。フライングメイヤー、ストンピングを叩き込んでまいります。ダブルで放っていった。行くのか。フロントからの締めを見せてまいります。ハンマーを振り下ろします。蹴ってまいります。投げてまいります。ストンピング、蹴りつけてまいります。腕をフックします。ブレーンバスト、高速で投げてまいります。エルボードロップ、組みに行きます。倒してまいります。ストンピングを叩き込んでまいります。あっと浴びせ蹴りだ。蹴りを見舞ってまいります。バックに回ります。丸めていく。カウント2で返します。組み合います。逆に振り返して小脇に抱えます。後頭部が悲鳴を上げる。バックトラップ、アップ返していった。ショーダータックル、投げ倒し、引き起こす、足を取った。15分、後頭部エスリング抱き起こす。あっとドロップキック、引っこ抜きか。これはホールパイルドライバー。さあ首をかっ切った。キック、頭を掴んで小手決まった。起こした、浴びせ蹴り、どうか、返しました。立たせていく。ガチッと組み合った。
の闘志に火が灯る瞬間であります。赤コーナーよりエル侍鈴木健三入場。さあ、強力なタッグが結成されました。今2つの魂が一つになってまいります。カッキースペシャルタッグマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー180センチ95キロ柿原正人。180センチ125キロ吉江裕太。赤コーナー180センチ92キロエルサムライ。191センチ120キロ鈴木健三。健三木槌がゴングの眠りを覚ましてまいりました。さあ山崎さん、見どころ満載の今日の一戦なんですが、どのあたりに注目されますか？そうですね、この試合はお互い負けるわけにはいかないですからね、そのあたり注目じゃないですか？なるほど、まさに意地と意地の戦いといった感じですね。そうですね。組み合います。フライングメイヤースリーパーホールドに入ります。スイッチしてまいります。腕を取ります。エルボー組みに行きます。僕もそうだったんですけど、プロっていうのは怪我に対する恐怖感がいつも付きまとうわけですよね。まあ僕なんかの場合は試合前に塩をまいたりとか、そういうことをして精神面を吹っ切ったりしてましたよ。ああ、なるほど、そうだったんですか。ダブルで放っていった。打ち込んでまいります。抱えます。こうやって投げられた時に受け身を取ってますけど、プロレスの受け身っていうのは柔道やレスリングの受け身以上に難しいものですからね。だから反復練習っていうのはとても大切になってくるんですよ。そうなんですか。フロントからのキック行くのか。あっと、そのまま倒します。ロックアップ、テイクダウンを奪います。組みに行きます。ロープに飛ばした。あと、スパインバスター。カウントは2つ。行くのか。フロントからのヘッドロックに移行します。キックです。腕をフックします。キックを打っていきます。組み合います。ボディースラム。
腕を回します。蹴りを見舞ってまいります。ブレンバスターに取りま、ブレンバスターでぶん投げます。腕をフックします。ブレンバスター高速で投げてまいります。キック攻撃を見舞ってまいります。腕を捉えます。あっとエルボー、ロックアップ、フロントからの締めを見せてまいります。乾いた音が館内に響きます。逆片指固めに移行してまいります。蹴りをぶち込みます。ここでタッチです。小手を打っていきます。取ります。パンチを打ち込んでまいります。組みに行きます。コーナーに振った。膝を入れていきます。こういう技なんですが、次の日耳ずばらになるんですよね。そうですね。でもレスラーですから逃げることは許されませんからね。ああ、腕を取ります。腕攻めに転じます。スイッチしてまいります。行くのか、逆に振り返して、10分経過。スカイバックに回転を上げて、カウント2で返します。起こした、バックを取って、バックドロップ、岩石砕け散る。蹴り上げていく、抱えた、ボディスラムで叩きつけた、体を預ける、岩壁の歯の骨に抱かれました。ここでタッチだ。そうですね、すごい気迫ですよ。ヒートアップしてますよね。リングに戻ります。腕を取った、腕を狙っていった、ブロックした、スピアタック、首根っこを掴んだ、ハンマーパンチ強烈、腕をフックした、打たせない、外した、ガチッと組み合った、逆にロープに振った、水平打ち、いけるか、すごい形相で締め上げていく。奥歯をかみしめた、ハンマーを振りかざす、逆に
チ。チョップ強打。強烈
正面決まった。スリーパー落とすのか。抜け出しました。1分1ミリ2ゴール。キック掴んだ。蹴りをぶち込む。ストンピングを叩き込む。小股に挟んだ。行くのか。ここでゴングが乱打されます。青コーナーより炎の飛竜藤波辰巳入場。ドラゴンが懐かしいテーマで入場です。ものすごいドラゴンコール。赤コーナーより天山広義入場。184センチ、105キロ、藤波辰巳。赤コーナー183センチ、115キロ、天山広義。放送席は山崎さんにおいでいただきました。両者の表情なんですがね、どのようにご覧になりますか。まあ両選手ともいい顔してますよね。体調もいい証拠なんじゃないでしょうか。となりますといい試合を期待したいところですね。そうですね、期待できるんじゃないでしょうか。組み合います。逆に振り返して、あっと、やりやった。ロックアップ、ロープに振った。あっと返します。あっとそのまま倒します。組みに行きます。ボディスラムで投げてまいります。リング上激しい戦いですが、まあ、レスラーっていうのは本当によく練習を行います。そうですね、まあ、レスラーっていうのは練習するのが仕事みたいなもんですから当然なんですけど、練習することは要は自分の体を守るっていうことになるわけですからね。確かにそうなんですよね。あります。パンチで返します。立ってまいります。モンゴリアンチャップ。この天山広義の魅力を語る上で外せないのがこの男の受けの強さであります。相手の技がどれだけ来ようとも真正面から受けてみせる天山のハードボディ、その頑丈な体こそが天山広義の最大の武器なのかもしれません。ラリアット投げ倒し、足を抱えます。させません。蹴りを見舞ってまいります。鈍い音が館内
内に響きます。行くのか、逆に振り返した、西村治、腰中志郎入場。さあ、強烈なユニットが結成されました。その姿を今表します。より蝶野正弘、スコット・ノートン入場。さあ、がっつり手を組んだこの男たち、果たしてどんな戦いを見せるのでありましょうか。
シャルタッグマッチ、45分一本勝負を行います。青コーナー、186センチ、105キロ、西村おさる。185センチ、104キロ、腰中白鵬。赤コーナー、186センチ、108キロ、長野正弘。188センチ、150キロ、スコットノートン。ゴングが打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、会場はもうすごいボルテージなんですがね、一言お願いします。そうですね、この熱気すごいですからね。まあ当たり前なんですが、いかに冷静に試合を運んでいけるかですね。それがポイントになると思いますよ。ありがとうございます。フライングメイヤー、組に行きます。倒してまいります。ラフサッポーに転じます。ロックアップ、投げてまいります。行くのか、ロープに引った、ショルダータックルで倒します。腕を取ります。あっと返します。腕を捉えます。エルボーを入れていきます。なんて言うんですか、プロとして強いってことも大切なんですが、何か人を引きつける部分っていうのは、そういうことがないとね、上にはいけないですよね。そういった部分は確かに大切になってきますよね。そうですね。ここでタッチです。組み合います。バット逆に丸めていった、肩が上がります。行くのか、ロープに引いて、キックで返します。掴みます。させません。スイッチしてまいります。トップロープを奪う、ここは戻ります。ドロップキック、どうしても受け身っていうのが必要不可欠なんですよ。プロレスは柔道やアマレスと違って投げられたら終わりじゃないですから、そういうところがプロレスの大変なところですよ。なるほど、投げられても立っていかなければなりませんもんね。そうですね。キックを打っていきます。組み合います。ボディスラムで投げてまいります。掴みます。腰ボルのあたりを打ちつけてまいります。蹴りを見舞ってまいります。受け攻めに転じます。スタンディングを取らせます。腕をフックします。耐えます。組みに行きます。
コーナーに振って頭突きを打ち込みます。掴んだ、パンチで返します。蹴ってまいります。打たせません。ここでタッチです。抱えます。打たせません。リバースで返します。ロープに逃れます。行くのか、逆に振り返してヘッドバット、スイッチしてまいります。逆水平を打っていきます。パワーバーン、掴んだ、この辺りラフに転じてまいります。そうですね、こうやって感情を表現できるっていうのはプロとしての強みですよね。ロックアップ、フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを落としてまいります。組み合います。ロープに飛ばした、打ち込んでまいります。掴みます、逆に返します。腕を狙ってまいります。元気に掴んだ、パンチを打ち込んでまいります。腰を落とします。ハンマーを振り下ろします。抱えます。にわかに館内の温度が上昇してまいります。バックにもさせません。金的攻撃、ここでタッチです。組み合います。ロープに振ってケンタキック、決まり際いかがですか。これはがっつり決まってますよ。ここでスイッチ、15分経過、デスティンメーカー引っ込むしか、あと逆に返した、完璧にたどり着きました。抱えた、うわっと叩きつけていった、首をかっ切るのか、組み合った、コーナーに振った。もう針振り切ってますね。そうですね、すごい企画ですよ。ヒートアップしてますよね。
締めた。させません。リバースで返した。耐えました。至近距離からのラリアット、全体重を乗せたエルボー。抜くのか。¡Cubierta!
合った。ロープに振った。佐々木健介、飯塚隆入場。新たな領域に一歩足を踏み入れる。その時、男たちの胸には何が巨大するのでありましょうか。赤コーナーより、永田裕二、中西学、入場。領域に一歩足を踏み入れる。その時、男たちの胸には何が巨大するのでありましょうか。中西、中西健介、飯塚、スペシャルタッグマッチ、60分一本勝負を行います。青コーナー、180センチ、115キロ、佐々木健介、181センチ、105キロ、飯塚隆。赤コーナー、183センチ、108キロ、永田裕二、186センチ、120キロ、中西学。ゴングが打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、正直見どころはどういったところになりますかね。そうですね、お互いに今日は負けるわけにはいきませんから、最後はもう意地と意地のぶつかり合いになるんじゃないでしょうかね。そうですか。さあ、ではそのあたりを注目してまいりたいと思います。チョップであります。組に行きます。倒してまいります。スリーパーホールドに入ります。ロープブレイクであります。行くのか、ボディスラム、ストロングホールドに入ります。ロープに逃れます。ロックアップ、フライングメイヤーで倒します。スリーパーで締め上げます。ロープに逃れます。掴みます。まあ、レスラーは常に怪我との戦いだと思うんですけど、プロとして怪我というのは失格ですからね。怪我をして穴を開けてしまえば、ファンの期待を裏切ることになりますからね。そうですね、確かに怪我というのはしょうがない部分ですから、プロのレスラーですからね。その通りですね。このあたり決まる具合はいかがですか。まだこれは入ってないですね。そうですか。スイッチしてまいります。抱えます。蹴りを見舞ってまいります。
に響きます。腕をフックします。耐えます。抱えます。肘を打ち込んでまいります。行くのか。こういう技を見てても受け身を取ってますよね。まあ普通の人が見ると痛そうに見えるかもしれないけど、レスラーは受け身の練習を嫌というほどやってますからね。そうですよね。本当にレスラーは日々の努力と言いますが、練習をよくしますもんね。そうですね。組み合います。返してまいります。ラフ殺法に転じます。バックを取ります。エルボー蹴ってまいります。キックを打っていきます。ロックアップ、そのまま倒してまいります。投げてまいります。打ち込んでまいります。逆水平を打っていきます。エルボーでブロック。このあたり気迫がすごいですね。そうですね。こうやって感情を表現できるっていうのはプロとしての強みですよね。いくのか。すごい気迫ですよ。ヒートアップしてますよね。
ブレンバスター行くのか。コメントお願いします。両選手の頑張りに。そうですね、ここからどちらが技を畳み込めるかですね。ロープブレイク、ロープブレイク、回転
掴んで膝を引き上げていく。